サプライヤーから値上げの通知が来た。これいつまで続くんだろう。俺の名前は石川。自動車部品メーカーのティア2で調達課長をやっている。樹脂部品やプラスチック包装材を主に扱っている。ある朝、主力サプライヤーから緊急の連絡が入った。 PP 樹脂4月から90円パーキロ以上の値上げ。信越化学の PVC は 20% の値上げだという。原因はナフサ価格の高騰。調べて愕然とした。ホルムズ海峡が封鎖されていた。ナフサ価格はたった1週間で 30% 急騰。そして日本のナフサ備蓄はたった20日分しかない。ナフサ、聞き慣れない言葉かもしれない。原油を精製する過程で得られる液体燃料の一種だ。これをナフサクラッカーという設備で分解する。するとエチレンやプロピレンという基礎化学品が生まれる。そこからポリエチレン、ポリプロピレン、塩化ビニールなどの樹脂になる。つまりナフサが止まると樹脂が止まる。樹脂が止まると部品も包装も全部止まる。そして影響範囲は想像以上に広い。自動車のバンパーもスマホの筐体も食品のラップフィルムも医療の輸液バッグも全部ナフサから始まっている。2026年2月28日、事態が動いた。米国とイスラエルによるイラン攻撃。ホルムズ海峡が封鎖状態に入った。日本が輸入する原油の約9割が中東産だ。ナフサのアジア価格は776ドルから1000ドルを突破した。わずか1週間での出来事だ。国内エチレンプラント12基のうち6基が減産を開始。三菱ケミカル、三井化学、出光興産が相次いで生産を縮小している。ここからが本題だ。日本の原油備蓄は国家と民間合わせて254日分ある。一見十分に見えるだろう。しかしナフサの備蓄はたった20日分しかない。ガソリンには民間備蓄義務が70日分ある。しかしナフサには備蓄義務がない。石油化学コンビナートはジャストインタイムで回している。しかも封鎖前からエチレンの稼働率は 75.7% だった。43ヶ月連続で高不況の目安である9割を下回っていた。つまり平時から在庫が薄い状態で危機を迎えたわけだ。さらにナフサリンクという仕組みがある。ナフサが上がれば樹脂価格も自動的に上がる。交渉の余地なくだ。大手ティア1メーカーは資金力がある。在庫も積み増せる。しかしティア2やティア3の中小サプライヤーは話が違う。原材料の値上げを転嫁できず原価割れに陥る。最悪は経営危機に直面する。サプライチェーンは一番弱い部分から崩れる。じゃあどうすればいいのか。俺がたどり着いた答えは3つの初動だ。初動その1、在庫と依存度の見える化。まず自社の購買データを使ってナフサ依存度を棚卸しする。確認すべきは2つ。自社の在庫日数とサプライヤーの供給継続可能期間だ。この2つの数字があるだけで経営層への初期リスク報告が作成できる。初動その2、代替調達先のスクリーニング。現在のサプライヤー以外に国内やアジアで代替調達できる先がないか確認する。同時に代替樹脂への切り替え可否について設計部門との協議を始める。ただしパニック外は絶対にダメだ。
囲い込み的な大量発注は市況をさらに押し上げ、業界全体の在庫回転を悪化させる。初動その3、経営層への1ページ報告。報告の要点は3つだけ。リスクの定量評価、影響シナリオ、必要な予算の承認依頼。危機時の経営判断は速度が命だ。完璧な報告書より不完全でも早い報告の方が価値がある。正直なところ、この危機がいつ収まるかは誰にもわからない。基本シナリオでは6から8週間の封鎖継続。樹脂価格は15から 25% の値上げが定着する見通しだ。悲観シナリオでは3ヶ月以上の長期化。一部製品の供給停止もあり得る。待っていれば戻る。それは一番危険な判断だ。今この瞬間に初動を切ること。それが3ヶ月後の自分の会社を守る唯一の方法だと俺は思う。最後まで見てくれてありがとう。このチャンネルでは資材調達の現場に役立つ情報を届けている。次の危機に備えるために一緒に知識を蓄えていこう。高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。石川でした。また次の動画で。